おはようございます、4月2日の6時27分ですね、デイリーの方を見ておりますけども、いくつか注目する点があります。まずはどこからいきましょうかね。まずはですね、ここからいきましょうか。そうですね、このね、上ひげと下ひげの束見てください。下ひげにいっぱい束があるんですけども、結局はこの下ひげの方がね、なんか長いんですけども、まあいつも同じようにならないといういい例なんですけども、例外的にですね、これがね下の方に行ってるんですよね。どっちかというと上に行きそうじゃないですか、この下ひげの長いのの束の方が多いから。まあでも下に行くんですよね。でその後下ひげがまたさらに伸びていって、デイリーがこうね、またさらに下に行くような予測ができるというところですね。だからな、絶対じゃないんですよね。絶対じゃないっていうのが厄介なんですよ。そうなる可能性が高い、蓋然性が高いっていうだけで絶対ではないっていうことなんですよね。でここちょっとゾーン引いてみますね。以前ここにゾーンがあるというふうにお話ししました。だからこれをぐーっと横に伸ばすとこういうふうになってきて、ここに向かってね突き破って、さらに上からこういうふうに跳ね返るんではなくて、結局はここを突き抜けた勢いのまま下に行ったよってことですね。まあ、そうするとここで逆絵のを描きながらね、こういうふうに行ってるんですよ。でここにネックラインがここにありますから、これを突き破ったら下に大きく伸びる可能性が強いというふうに見るのが4時間です。で移動平均線が下に向かってますから、まさにこれは下目線になるんではないかなというふうに考えられるわけですよね。で、1時間見てみますと、どういうことかと言いますとね、この下ひげに支えられているこのポイント、グッといってますよね、 V の字を書いて。だからここがどうなるかっていうところが争点なんですよ。下の方に向かうんではないかなっていうふうに感じさせますね。移動平均線が下からぐーっといって N を描くようにして、また緩やかに下の方行ってるわけですよ。そういうことを考えると、まあこれ売りの方に抜けていくんではないかなっていうふうに感じますね。はい、それですね、ちょっと別の図を見てみましょう。これです。これですね、昨日の朝9時半の1時間足なんですね。これをどう見るかなんですけども、私はここに、ゾーンを設定してですね、このヒゲのところを抜けたら下に行くんじゃないかなというふうに昨日の時点で思ってたんですよ。いいですかね、これよく覚えておいてください。でこれに対して現在の1時間、要するにここですよね、このヒゲが横に伸びてゾーンを形成している。だからもうここを抜けるかどうかのね、現在もう境目なんではないかなと思いますよね。まあそういう感じで見守っていきたいと思います。多分これ下に抜けてそのまま売りでエントリーできるパターンだと思うんですけどもね。以上です。